もうお酒飲むとさ、痰が絡むよね。なんか、ってなってしまう。なんか普通にさ、水だけ飲んでるよりね、喉にね、絡んでくるね。なんかが。だから今日、が多いかもしれん。申し訳なすび。わかる。やっぱそうなんかな。お酒飲むと、なんか絡むよね、喉がね。ねえ。みんなもそうなんかね。咳払いがセクシーだから問題ない。咳払いは至って普通だと思いますけどね。全然。なんかみんなを浴場させようとか、そういう気はさらさらないですよ。咳払いに至ってはね。シオンさん。